アメリカニュージャージー州アトランティックシティトランクプラザです。 WBC アメリカ大陸ヘビー級選手権の12回戦です。チャンピオンイベンダーブルフィールド対挑戦者シーマシン・マグダナ。この人がイベンダーブルフィールドチャンピオンです。そして挑戦者のシーマシン・マグダナ。シーマス・マグドナ、WBA10 位、WBC12 位、19勝して1敗1分、うちに 14KO という戦績であります。そして WBA アメリカ大陸ヘビー級チャンピオン、 WBA WBC ともにトップコンテンダー1位であります、イベンダーホリフィールド。この一戦おなじみファイティング原田さんとともに見てまいりたいと思います。原田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずこのマグドナ、そしてホリフィールド、両選手の表情をご覧になっていかがですか。そうですね、今でもやっぱりもう少しですね、タイトルに挑戦するんだと、もう少し打ってもらいたいなという感じを受けましたのかな。そうですね、はい、まあこの、はい、ホリフィールドの方なんですが、この人9月に噂されております、あの世界チャンピオンタイソンを破りました、新チャンピオンのジェームス・バスター・ダグラスに挑戦する世界ヘビー級タイトルマッチ、その前哨戦的意味合いがあります。今第1ラウンドのゴングが鳴りました。ホリフィールドの世界イエロー対談前哨戦であります。挑戦者も感じられますが、これはスリップ、これはスリップです。画面左、白いトランク、23勝2敗19 KO のイブンダーホリフィールド、そしてグリーンのトランクスをつけました。画面右側、ボディを張っていきました。マグドナが出ます。第1ラウンドの立ち上がりどうでしょうか。ホリフィールドは187cm、95kg、27歳です。ややホリフィールドの方が挑戦です。立ち上がり、ちょっと今動きを見て、原田さんいかがですか。そうですね、ホリフィールドはそうですね、あのジャブがいいですからね、はい、マイペースじゃないですか。そのホリフィールド、ジャブを返しまして、どう懐に取り組みますか。マグドナ、おそらくこの挑戦者がマグドナもう自力でやろうと思ったんじゃないですか。早い早く決めようという感じですかね、まあ、ホリフィールドとしまして、原田さん、はい、これ、ああ、ね、左、はい、ラウンドあります。第1ラウンド早くもラインを奪いました。マグドナダウン、まともに入ったら強い部屋もね、はい、まあ今の時間に象徴されますように、今日はこの秋に噂されますダグラスさんを前にホリフィールドとしてはカットかしておいてくれるでしょうね。まあそうですね、このスイッチです。やはりその前哨戦みたいな感じですからね、もちろんこれ今日まで勝って配信に挑戦をすることで、入ってくれるそうでしょうね。まあ本来この6月16日ラスベガスでタイソンの再起戦が行われますが、あのドームでタイソンがダグラスに順当に勝っておれば、今頃世界戦がね、このホリフィールド行われたわけですよね。そうですね、非常に楽しみにしてるなと思いますけどね。このまたそういう浜田さん、新曲でホリフィールドどうなったんですか。いや、そうですよね、やけどもね、はい、その一本を晴らすかのように積極的に進めております。チャンピオンの第1ラウンドから積極的に進めるホリフィールド、イベントはホリフィールドがあります。リーチあります。パンチも結構辛さが高いですね。ね、非常に困ったらどうホリフィールドのペースでしたね。はい、第1ラウンドからやや一方的な展開になっております。だからちょっと右のフック、マグドナ2回目のラインそうですね、今までの、ね、2回目はね、さほどないと思うんですよ。これは入れないんじゃないかという感じですね。さあ、もう一度、ダウンフライドが組むか。ホリフィールド、第3度のホリフィールド。残り時間がほとんどありません。これ、第1ラウンド終了です。第1ラウンド、ホリフィールド。このマンドラーから2回のラウンドを奪いました。原田さんの採点、このラウンド、失敗。そうですね、失敗。8が来ましたか。このマグドナーからホリフィールドが2回のラインを奪っております。シーマス・マグドナーです。さあ1回目のランシーンです。1ラウンド1分10秒あたり
2回目の変ですね。ちょっと読めるんですね。はい、そしてこちらが2回目のガウン。これは頭カルタみたいな選手としてますね。非常にいいですね。これ顎に当たったらもう来てこないと思うんですけど、あのフリーフィールドはこの今映っておりますマクドナーとの試合が6ヶ月ぶりなんですけれども、このブランクといいますかね、そういうのを感じないんだよね。そうですか、非常に繋がってきますね。はいはい、やはり素晴らしい、やっぱりフィールドの顔ですね。そうですね、やっぱりトレーニングだけは一生懸命やってると思いますからね。はい、最後試合でもそんな心配ないんじゃないですか。それから当社のハリソンからこの相手が目標がダグラスに変わったんですが、相手が変わることというのは僕らとどうなんでしょうか。そうですね、やっぱり僕はハリソンよりダグラスはいいんじゃないかと思いますね。思いますと、やっぱり相手としてはハリソンは嫌だと思いますよ。勝ち話に入ったんですからね。はい、どちらかというとホリー・フィールドと同じようなタイプですね、ダグラス。それからホリー・フィールドが見た場合では僕はハリソンよりダグラスがいいと思いますね。第2ラウンド、しっかりこのペースを掴んだという感じのホリフィールドです。第1ラウンド2回のダウンを奪いました。左手のジャブ、非常にいいですね。ストライクのジャブっていうか、ストレートですけども、ビシッと押し込んでいますね。あのダグラスも左ジャブ、右のストレートが強い選手です。私もですね、あのタイソンを入れませんでした。そうですね、比べてどうですか。でもあのタイソンもですね、僕はベストのタイソンじゃないと思いますけどね。ベストのタイソンの方がいいですね。もういきなりやっぱりミッキー出るのがいくと思うんですけどね。あ、そうですか。そのダグラス戦の後もタイソンの戦うことになるかもしれません。その可能性も十分あります。このレンダーホリフィールド、何しろ究極のチャレンジャーとも言われております。このホリフィールドです。左から交換、最後は左ですね。はい、やっぱり左は世界を制圧する日本から来ました。そうですね、非常にいいジャブってですね。これマグナーとしてはどう判断していけばいいですか。やはりあれですね、ウィルジャブですね。はい、どっちかというとウィルジャブに行った時に下がりますからね。はい、そこを右服を合わせてですね、はい、右服を打つと面白いと思いますね。背中、イベンダーホリフィールドがあります。体を進みましても過信してますね。はい、そうですね、よくやっぱり筋肉のよく一生懸命トレーニングしてしまうんですね。はい、ジャブ、ダブルで打ちました。セリフを返す、またマグナー、この辺はもう無理をしない感じですね。はい、あればということですね。反響を徹底していくことはどうですか。やっぱり左を効いてますよ。はい、はい、すでに前進します。ワンツー、ホリフィールド、今のワンツーから左を返すとね、はい、面白いですね。前に出ていくホリフィールドですけども、世界チャンピオンのダグラスの、はい、大将を翻弄した足、はい、あれと比べてどうでしたか。非常に軽快な2人持ってますけどもね、はい、やはり相手によって違いますけどね、またこれね、はい、ビニー強烈な右です。そしてフェレード、ベンダーフリフィールド、おしゃれ、これが2ラウンド終了です。第2ラウンドもこのマグロ側を打ちまくりました、ベンダーフリフィールド。ラウンドの終盤、打ち返したんですマグドラーでありますが、有効なポイントにはなっておりません。このラウンドも原田さん、はい、10対9です。9ですか、ホリフィールドが勝っております。右目がだいぶ腫れてまいりました。マグドラー、アイルランド出身、現在大学生ボクサーだということです。やはりこれは、はい、このホリフィールドのパンチが的確に当たっているということなんですよね。そうですね、どうしましたか。フィールドは大きいですからね、強いようなパンチがやっぱり画面に当たってますね。はい、1984年ロサンゼルスオリンピックのライトヘビー級銅メダルのホリフィールド、プロ転向しまして、86年に WBA 世界ジュニアヘビー級チャンピオン、88年にクルーザー級を統一しまして、その後ヘビー級に転向しました。マイケル・ドークスを倒してアメリカ大陸チャンピオン、そして昨年の引き分けですが、 WBA、WBC2 位のアギルソン・ロドリゲスを2ラウンド KO いたしました。そして11月 WBA2 位のアレックス・スチュアート、無敗を誇りますスチュアートの8ラウンド KO 勝ち、以後6ヶ月ぶりの試合であります。画面向こうイベンダー・ホリフィールド、第1ラウンドに2回のラインを奪いました。第2ラウンドの構成を進みます。左から右、ベンダー・ホリフィールド、マグナーは感じません。現在フリー級転向の5連勝というイベンダー・ホリフィールドに来たり、23連勝中であります。アップグラスリップ、これはスリップです。相手もよく見えているようですね。そうです、まあ、よく見えてますね。今のバックセットが見えてますね。非常に楽に戦っていないですか。長身のホリフィールド、左のジャブがビシビシと決まっています。右の目の腫れをご覧ください。マグドラーかなり腫れています。
また決まりました光のダブル、まあ、しかし先ほどでもちょっと触れましたダグラスと、まあ、秋にこの世界中に挑戦するホリフィールドそういう噂が出ておりますがこのダグラスと試合をするようになった場合ダグラスの方が身長で6センチ上回ってるんですよね。もうそうですね、はい、先ほど言いましたように言ってましたよう、ね、にそのフリーフィールドのボディですね、はい、フリーフィールドのボディになりたいってそれもでっかくじゃないですかね、はい、やはりその大きい人には、はい、やはりボディから攻めた方がいいですけどね。ハルさんもあの、はい、相手がね大きい人からこう反に向かっていった、そうですね、そういう人に対してもやっぱり技術が必要ですね。そうですね、はい、ああ今ちゃんとそうだからボディボディが有効です。メンバーフリーフィールド抱えてますね、うん、あれからやがてだからメリスなんていうのはいいんですけどね。クルーザー級が上がってきたときに、この体力的なものっていうのがよく言われてたんですけれども、そのままもう心配ないですか、あのジュリーが上がってきてもそれになりますからね、なりますけど大丈夫だと思います。それはないと思いますね。あの僕らなんかのフライ級がバンド回ってくるには、はい、あのバッティングの選手が非常に大きいですからね、はい、それまでは大変だと思いますけど、はい、それでももうフリーでも、ジュリー級の体を回ってきましたから、ね、大丈夫だと思いますね。特にあの、左、強烈です。この左で、あの、国連の主役、ロドリゲスの、ロドリゲスを、日本の平和に上がってるんです。あの、今も興奮してましたからね。もう、興奮してましたね。はい。あ、リン、リン。ポドリゲスになりました、リン。ロドリゲス、足を返す。そうですね。マグダ。マグダを固める、マグダ。両方顔面はかなり跳ね上がっております。連携するハリヒールド。左側、左が止まりません。ディフェンスも、打ったものですね。そうですね。ドラムを打った時には右の援軍を上げてほしくないところまでね。はい。はい、左打った時には。やっぱ手すぎですけど、ちょっと左側になって感じですけども、攻めた時にはしょうがないからね。ねえ。先ほど見せました左の突きが、果たしてダグラス対戦に通用するでありましょうか。レンダーホリフィールド。そのホリフィールドの表情です。どうでしょうか、まだあまり打たれてませんか。ああ、そうですね。あの、打たれてはないと思いますね。はい。あのタイトの対ダグラスの試合東京ドーム、あの時にも日本に来てその試合を見ておりました、比較しておりました。このイレンダーハリフィールドです。日本にもあの東京ドームが素晴らしい会場だ、いい印象を持っております。日本でも見たいですね。いやー見たいですね、本当ですね、はい、今度は別の角度からです。このホリフィールドの素晴らしいところというのは、ハンさん、どこになりますか？あのですね、僕はね、まだ出てないんですけど、コンビネーションですね、右ストレート打ってから、左ラッパ、左フックですね、はい、こんなアンショックブロック当たった時の正解なんだと思いますね。なるほどね。さあ、第4ラウンドに進みました、メンダーホリフィールド。やはり、最近その左ですよね、はい、ジャブもやっぱり素晴らしいところですよ。はい、左を高く伸ばしていく。まだ、もう一度当たられません。じわじわとプレッシャーをかけていきます。天井割れで左左右右ダブル左マグラは交代するボディゴロ上から下右右右右最後は得意な左フックダウンマグラはダウンであります。第1ラウンドに続いて第4ラウンド回してもらう。さあ当たるか当たるか絡むんですよ。ダメです、ダメです。イベンダーホリフィールド、これで